こんにちは。わびチャンネルナビゲーター森前です。今日は私ども盆栽水石の殿堂、東京上野グリーンクラブ、ここからお届けします。水石会では東京都美術館の大水石展、そして明治神宮の奉納展、これを主にやっていますが、新たに水石会の業界である水石組合が主体となって、展示と売店と、そしてオークション、これを合体して大きな展示会を行おう。これが今回の第1回全国水石一品展となったわけです。今日はその内容をかいつまんでご紹介させていただきます。まずはそのままこの正面にある皆様をお迎えする席をご説明します。右手に見事な平石の黒虎の世田川石。これほどに大型の平石の虎石は他に存在はないかもしれません。昭和の初めに盆栽界の恩人小林則夫先生と共に水石樹鉢の研究に尽くした中鉢美明さんの急造品として名高いものです。左手はさながら随雲がたなびくような、龍が踊るようにも見える北海道カムイコタンの珍しい石です。これだけの動きのあるカムイコタン、遠い伝説ではアイヌの長が長く持っていたと言われます。この2隻でこの展示会の幕を開けさせていただきます。今回の展示はこの1階の見事な水石展しつらえの約20数席、そして2階に約100席の展覧という大展覧水石展です。すべての席をご紹介したいんですが、今回は水石展初の厳選な選考審査による受賞大賞がここに飾られています。一点一点選び抜かれた厳密な審査での受賞作品を主にご紹介させていただきます。水石の飾りに合わせる盆栽、それの手本といえる石がここにあります。鴨川の名石、月霞。大化水府山人の急造品として名高いこの石は、その脇に風にそびえる神伯の名文人が添えられています。水盤石の中には、夏飾りを楽しむたまり石の静かなもの。そのようなものには、見外してその雫が落ちて渓流の音聞こえる、そのような盆栽の合わせがぴたりときます。千仏石、九州に産するこの石は、まさに高い頂、そして至宝。この種を代表する題材師として特別出品いただいております。四国伊予山の滝石、名を宗龍、青木滝石。この石は約100年前の盆栽展の本に蝦夷松の石付きが付けられていた名石と言われています。宝雲の名水盤とともに都内初登場の一品石です。2階席へと移動になりました。ご覧ください。全国から集められた素晴らしい水石の数々、優に100点を超えています。この中からよりすぐりに役員の方々が厳密な点数審査を行った各金賞をご紹介しますが、目の前にあるこの部分、これは新しく一つこんなこともやってみようと言って、若い方々が水石を楽しめるようにということで、単石、河原から探した石、もちろん去年拾ったもの、10年前に集めたものもありますが、水石はここから始まるというものをご紹介します。今回は最終審査の段階で、女優であり水石愛好家である豊田真帆さんも
その審査に参加してくださいました。ご本人が自ら河原から挙げた石がここに飾られています。かいつまんでご紹介させていただきます。こちらにある胆石部門、川から取り上げた石、そこからご自身で愛玩を繰り広げた中で、今回はこの石が審査員の得点制で最優秀となりました。なんとこれ、多摩川で取れた石だそうです。マグロという大変質のいいもので、こんな石が多摩川で取れるのかと思うぐらいですが、これでも人間が作らずに自然の風景ままです。土波という途中で平らな部分、こういう景色を楽しむために、シタンで台を作って座敷に飾る。川から上げた石がここへ来る間には、人の目やその人の美観が石を一つの文化の姿へ変えていくわけです。今回は各5つの部門に分かれた受賞があります。先ほどの胆石部門、そして台に乗っている石、水盤に乗っている石、文様、姿、抽象石、そういう中での台座の石というものの、これが対象となった石です。こんな小さな石が、こんな大きな石と審査を争って、やはり審査員の目がこれが一番というふうに選んだわけです。これは水石組合の両輪である水石協会が行った重要水石という歴史ある文化財というものに認定されている石です。京都鴨川で100年以上前、もっと前に誰かが取ったこの石は、上に橋がかかって、その中に人間の自然界が見えるという大宇宙を表していると言われます。大変失礼ですが、ご覧入れましょう。旧岩崎財閥家が所蔵したと言われるナンバーが付けられた水石の文化財としても大変貴重な石です。今回の一品展の素晴らしさは、大きさや俗に言うはったりではなく、水石の美しさとは何なのか、水石の古感、古さとは何なのか、それを審査の先生方がまさに真摯な心で選び抜いた結果がきちんと現れていますね。水石界として今回の審査で初めてそのジャンルに入った抽象石。つまり水石というのは山水形状という言葉を縮めたものですが、自然の山川や姿、それを求めていたものですけど、最近はまさに現代アートと同じようにモダンな姿、その石の中にあるフォルムや石肌、そこに禅的なもの、哲学的なもの、アート的なもの、そのようなものを楽しむことも多く行われます。今回は瀬田川の立ちすくんだこの石が大賞に選ばれました。これをどう見るか、それはまさに現代アートと同じように、これはこうだなという見方よりも、その人その人が見た鑑賞という心の中で、どのような石として浮かぶか、それを楽しんでみたいですね。水石のもう一つの代名詞的なジャンル、水盤石。つまり水盤の上に砂を張り、そこに景色を見る。その中の対象となった石です。ご覧ください。私も長い水石のちょうどもうすぐ50年になりますが、中でこの30センチ、一尺ほどの大きさの中のものが対象に選ばれるというのは初めてかもしれません。それだけに今回の審査の方々は、この展示会に対するものの考え方、真理、これを深く捉えた結果だと思います。京都貴船の石は雨宿りと言われる姿になっています。大変古い石ですが、それはこの模様のある独特の水盤、伝説ののんべえと言われた貴重な唯一無二と言われる水盤に
収められています。小さくてもそこにある景色と精神は大なりというものをまさに表す水盤石の一つの手本といえる石が大将となりました。まさに石の中に花が咲き誇るような姿。今回の水石展の文様石、つまり模様を楽しむの石の対象として選ばれた菊花石です。岐阜県の根尾谷に代表される菊花石ですが、ご本人ごとく麦川というまさに根尾谷に近い場所の山ということまで細かく分かっています。愛石の編集者である立畑先生によると、この出品者の方はまだ水石を始めてそれほど長くはない。その中での大賞受賞。さぞお喜びのようでしょうね。朱色の母岩の中に咲く白花の菊は、その中に赤い芯を持つ。石の名前として好天の花。まさにこの石を表していますね。おめでとうございます。水石の部門の中に姿石という部門があります。家の形をしたもの、鳥の形をしたもの、いろいろなもの、形の何かを連想させるものを姿石と言いますが、今回はこの立ち石が対象となりました。さて皆様はどうご覧になるでしょう。人によればまるで観音のような仏が立っているようにも見える。いや、私は彫刻家のジャコメッティの人物のようにも見える。まさに姿石というのはその人の見立て心が成り立たせるもので、見方でそれぞれでよろしいんじゃないでしょうか。佐治川の大変味わいのある立ち石です。今回のこの全国水石一品展、グリーンクラブの1階2階を見事な125点の展示、そしてもう一つの舞台としてこの3階、ここに展示会が終わった月曜日に開催される大オークションの内覧、そして全国から選び抜かれたプロの方々の素晴らしい水石の売店が設けられています。日本水石組合が求めたのは、水石の文化の発展を協会とともに行って、それを市場として流通の場を愛好家とともに活性化させる。これを大きな目的となさっているようです。なかなかグリーンクラブでこれだけ水石の売店が作られる機会はありません。いろいろなものを全部凝縮させたこの展示会、第1回展が開かれ、ここから年々どのようにこれが成長していくか楽しみです。今回のその総指揮を取られた理事長をご紹介します。どうぞください。はい。お疲れ様です。はいはい。ご存知、本来盆栽作家として名が有名で、前日本水石協会理事長であり、今回この業界団体をもう一回再興しようということで、理事長にまた再就任いただいた小林邦夫先生です。お疲れ様ですが、でも素晴らしいですね。まあそうですね。愛好者の方に喜んでもらう、そういうことを考え、今までだと東京都美術館とか明治神宮とか公共の場所だとやっぱり売り買いとかそういう売店も設けられなかったんで、やはり物を買う喜び、そういうことも必要かなと思うんで、この場所を使ってます。ですね。よくお客様に展示会に来ると、こういうものを売っている場所ってないのってよく言われたんですけど、そうですね。今回ね、それができたんで。そうですね。よりだから皆さんとの親近感があっていいと思うんですよね。売店があるのは。はい。本当にまだ展示会これから無事に終わることがまず第一ですけど、そうですね。はい、第1回目で大変ご苦労様でございます。ありがとうございます。どうもよろしくお願いします。よろしくどうぞ。皆さん力を貸してください。いかがだったでしょうか。第1回の全国水石一品展の内容をご紹介しました。先ほど小林理事長が
お話していたように市場を作る。それこそも文化を広げる一つの役目でもある。お客様と業、物の本来の文化的な価値、それと市場的な価値。やはりそれは両輪のように動いていくものかもしれません。毎年行われるこの挑戦的な展示会。こんなこともわびチャンネルはご紹介したいと思います。ぜひチャンネル登録をよろしくお願いします。本日もご視聴ありがとうございました。